Yo, welcome back to Kier Reactions. I'm Christina. And I'm Kieran. Welcome back. This is our third episode of watching Nagatoro, episode 3. So, without further ado, let's go with the flow. Let's get it. モデルやってあげましょうか。結構だ。これは人間を描くよりこういう生物を描く方がいいの。先輩、私先輩のために一肌脱いじゃいますね。マジだろ、そういうのは。そういうのってこういうのですか。水泳部の助っ人頼まれて、お風呂の水着サイズ合うか着てみたんすよ。何想像してたんすか、先輩。先輩のムッツリファミレスで一人静かに漫画描こうと思ってたのに。先輩遅いっすよ。あ、私遅いっすよ。じゃあ、あそこでちょっと雨宿りしていきましょう。ねえ先輩、制服がめっちゃスケスケなんすよ。ふっつりスケベな先輩はめっちゃ見たいかもしれないけど。いやいや、見ない、見ないから。ほんとかな。キャー、残念でした。制服の人は水着でした。というパターンだ。わかってる。Oh no. 気づけってのは水着のことなんだ。やっぱり先輩ってむっつりスケベなんすね。違う。スケスケ、めっちゃガン見されちゃった。それは勘違いしていただけで。なになに、聞こえない。もっと大きな声出してくださいよ、先輩。ちょっと冷えてきちゃったな。ねえ、先輩。うち、やってきます。どうぞ。お邪魔します。おかえりなさい。いや、お友達かい。友達っていうかおもちゃっすかね。あらあら、ずいぶんいいそうなおもちゃだった。ペペペ、あら。はい、これ使ってください。いや、I mean, she said that ありがとう。これってまさか、あとあの使ったタオル。残念でした。私が使ったのはブリャンブリャン。くらえ、必殺のバーチ。しまった。明らかに初心者のメガトロ相手につい勝ちでやってしまった。意味、俺がいつもメガトロにやられていることと同じようなもの。たまには痛みを思い知るがいい。はい、ザコ先輩、ザコ。ずるいぞ。ずるくないです、立派な戦術です。ほら、続きやりますよ先輩。先輩の変態。またやりましょうね先輩。次もボコボコにしてあげますよ。いや、もう
ズルするなよ。本当はしてほしいくせに。むっつりスケベな先輩。They're exactly alike. Looks nothing like it.先輩、こっちこっち。ほれほれ。隣空いてますよ。そこだけはやばい。しかし他に席は見当たらないし。お邪魔します。彼氏。そうです。付き合ってます。ねえ先輩。やめろよ。パイセン、あやっちとどこまでやっちゃったんすか。やっちゃったって、何のことを指しているのか。うわ、パイセン、顔真っ赤。真っ赤。じゃあ、私とも付き合っちゃう？でもさ、彼氏つうかペットって感じ？ペット確かにペットっぽいかも。モコモコしてるし、モコモコ。 Yeah, did everyone hear that makes everything so awkward now. Oh my god. Fine, omoshiroi. 先輩っていつも言われっぱなしですよね。ツッコミを入れるんです。ツッコミを入れることで相手のディスりをボケに変えてやるんです。キモい。うるさいわ。はいどうも。この間道の真ん中にカカシが突っ立ってたんですよ。漫才。なんでこんなところにカカシが。近づいてよく見たらカカシじゃなくて誰がカカシだ。先輩って相変わらずキモいっすね。うわキモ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 。これならちょっとはやり返せるかもしれない。はいどうも。髪型も面白いっすよ。マカマカしてて狼に食べられる羊系みたいな。そろそろ借り入れの時期なんじゃないですか。私が手伝ってあげましょうか。ほら先輩、ツッコミツッコミ。先輩、そこまで言うことないだろう。なんすか、ふてくされちゃって。やっぱキモいっすよ先輩。あれあれ先輩、また泣いちゃってます。泣いてなんか。ほら先輩。うるさいだよ。やればできるじゃないですか先輩。でもツッコミはここ。ひょっとしてわざと狙ったんですか、この変態。違う。ここはここはツッコミですよ。違うわって。してよ。今日の反省ポイント。これは長友の彼氏じゃないけどさ、とかって言ってたけど、なんか何なんですか。それは友達。じゃあ友達の下着見たり家に行ったりキス期待したりしちゃうんすか。それは友達にエッチなこと期待しちゃったりするんすか。ねえねえ。Thank you for watching. I hope you enjoyed this episode. Don't forget to like, comment, and subscribe.